金は物質次元のエネルギー、信頼は宇宙次元の通貨。信頼は日々の誠実さの積み重ねでしか守れません。この信頼を積み重ねて、今すぐにお金は入ってきていないかもしれないけれども、宇宙残高は日に日に溜まっていってるんですよ。だからすぐにお金が入ってこなければ入ってこないほど、宇宙残高はどんどん溜まってくるので、宇宙銀行の口座を開けた時、びっくりするぐらい舞い込んでくるっていうことなんですよ。だから今すぐ入ってこなくても一喜一憂しないでほしいし、ぜひ焦らないでいただきたいです。なぜなら宇宙はあなたの行動を全部記録しているからです。だからこそ今日から小さな誠実で構いません。必ず重ねてみてください。